そう俺はね、中立とか中道でありたいんだよ。その世論がものすごいこう一方を叩いてるからってね、こう思考停止でそっちに乗っかりたくねえんだ俺。必ず物事っていうのは裏表があって右左があってね、両面から見ないとね、物事の本質っていうのは分かってこないんだ。だからこそ批判するのは簡単だし分かる。これ見てすごいうわって思う気持ち分かる。ものすごい炎上してるからネット上ですごいから今分かるけど俺はそんな短絡的な人間になりたくねえんだ。もっとこう物事を多角的にね、右でも左でもない中央政治改革でいたいんだよ。